あ、油ないか。油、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 お腹、油、油屋さん。一滴100円になります。一滴100円滴何 cc とかじゃなくて一滴1000円1000円高い高い高い。いや一滴だから今、いや本当は5000円ぐらい言ってる。これ一滴100円って言ってるから高いんだよなマジで。鉄板は十分に温めてから肉を乗せる。よし行くぞ。もう行くの。乗せますよ。うわイエーイイエーイ。やっぱ肉が焼ける絵はいいね。焼いてよし、取ってよし、食べてよし。あー3秒揃ってる。ちょっと返すタイミングです。あーそうね西間くん、これでもさ、はい、ひっくり返さないかんわけやん、はい、どうやってひっくり返すの。もうナイフ1本でいきますよ。あーいけんの。いきますいきます。電源電源。だから一回これで持ち上げて火から離してからひっくり返します。考えますな。いいぜいいぜいいぜ。チャラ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 したぞ。チャラチャラした。なんだなんだ。チャラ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 。いやいやいや、ちょっと何だもうこれ。いやいや、まずあんてカメラが安定し、いやこうしたとで。ちょっと待ってくれよ。こっちのセリフですよ。絞りが絞りがとか知らんのよこっちは。なんでそっちに合わせなきゃいけないんですか。知らねえよ。勉強しとけよ。年上だろ。あ、すいません。年の割には足開くな。ズームズームズームって言っちゃダメ。心で思っていいね。はい、次じゃあひっくり返すところですね。次は行くとき行ってください、ね。はい、行くとき行ってください。行くときは一緒に行きましょう。一緒にね、行ってください。うわあ、いったね。ああ、だから声を出すよ。ああ、なんで？いろんな表情見せてくれるね。全面焼きますからね。全面見せてくれるね。でもこれ中心はどうしても焼けないわけよね。それを保温で中まで通すわけですよ。そんなことできるの？ナスとも。まあ一回週一で練習してるからね。練習って言う。練習はおかしいでしょ。本来はでも塊肉買ってきて常温に戻しとかないといけないですよね。へえ。あ、そうなんだ。中まで冷たいままだと通りにくいです火がやっぱり。あ、そうかそうか。なるほどね。はい。でもハンバーグはさ、中に氷入れたらまんべんなく焼けるっていうよ。それはこねるときに手の熱でちょっと熱が入っちゃうからです。ミンチ。はあ。だから氷入れる。島田よりもちゃんとしてる。俺も同じこと思っちゃった。全面を焼いたら保温の工程へ。保温します。保温がさ、いつもどうやってたっけ。保温は、うん、アルミホイルにくるんでですね、はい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 、でさらに、まあ、タオルかなんかにくるんで 2,30 分置く。それで完成なんですけど、はい、ないね、アルミホイルがね今日は。 なのでこれに入れます。ビニールに何もないからもうしょうがなく、しょうがなくあるもんで工夫してってことね、はい、肉汁が出るのでそれもったいないじゃないですか。はい。だからそれを含んだけ入れますか。入れたここしかないですもん。親鳥のごとく、ね、こんなんで中まで火が通ったことになるのかな。なりますね。なります。なるはずです。これでまずかったらめちゃめちゃ文句言うからな。いやーまずいことはない。絶対にまずいことはない。そして話題は竹火会恒例お正月の無人島キャンプの話へ。俺ね、何年か前に俺だけ先に沖縄から帰んなきゃいけない時あったじゃん。もう何回も言うけど、ね、俺ずっと見てなかったの。はいはい、ずっと見てなかったの、はい、一回も、はい、だところこの番組でさ
なんかその動画を使ったのかな。俺そのこの番組いつも見るから、うん、見てたらさ思わず見ちゃってさ、それ使われてたんですか、 そのシーンが。そう、はいはい、すぐ YouTube の動画使うじゃん、はい、毎回イラーってさ本当に俺見てなかったの。まあまあまあ、だそれと一緒でしょ。一緒です一緒です。だから今年の正月のみんな焚き火会で行ってる無人島のやつも全然見てないです。あーそう、見ないです。なるほどなるほど、はい、いやそうなのよね。ね、何してんすか。あ、あ、ひろしチャンネルの音楽無人島のやつだ。あ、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 見ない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 、俺は見ないよ、俺は見ないよ。みんなでお菓子食ってんの。見ないよ、知らないよ。砂浜でお菓子食ってんの。聞こえないよ。お菓子をみんなで砂浜でジュース飲んで。知らない、見て、チラッと見て。見ない見ない見ない。俺いないもん。ああ、なんかだだーん。楽しそうな笑い声聞こえてきたし。煙がこっちに来始めたね。なんかガンガンいろんなものただで使い始めたね。これ何、これバルサミコ酢です。あー、バルサミコ酢、はい、シャレたもんだね。これがうまいですよ。わー、あ、これのためにソースのためにうまい。なるほど。赤身のお肉によく合うバルサミコステーキソースの作り方。バルサミコに白ワイン、砂糖、みりん、醤油、バターを入れて煮詰める。仕上げにもう一工程あるが、それは後ほど。結局目分量で入れてたよね。だ、目分量目分量とか言いますけど、別にあれってちゃんとやってるんですよね。大さじの、器あるじゃない、器っていうかスプーン、あの量分かるじゃないですか、もう何回も使ってるから。だからこれをこうやったらこのぐらいで 15cc って分かるじゃないですか。ちなみにさっきの油は何 cc？ あれですか、60、あ、いや45ぐらいですかね。7500円。うわ、いや何滴だからね。そっか、そうですよ、何滴ですよ。 cc じゃないです、もっと高いんだよ。1万いくんじゃない。まだ金の話するんですか。できました、ソースできました。はい、肉出しますよ。もういいでしょう。のいい。ここから番組見た人どっから出してんだよ。あ、出すときはそこから出すんですね。もう、あ、いいですね、これね、肉汁出てるでしょ、肉汁が。はいはい。なんか実家の台所の脇の状態みたいになってますけど、これがね、はい、いい味出すわけですよ。ひいひい、はぁ、この肉汁をソースに入れます。うわぁ、そんなことやってたの。はい、これもう旨味がもうすごいね、凝縮しておりますから。はい、出しますよ。生まれるの。生まれます。はい、おぎゃー。切っていきましょう。お願いします。いくね、300円意外と。うわ、いい仕上がりじゃん。どうだろう、もうちょっと生すぎたかな。人肌じゃ無理だったかな。ちょっと生すぎたな。だからこう地面穴掘ってさ、焚き火の下に入れとくとかね。あー、確かに、ちょっと真ん中生すぎたな。でもまあちょっとこう焼きながら食えばね。ちょっと焼きながら食うか。これこうね。あ、ええやんか。このようにしてね。ええやんか。なんか重油みたいなソースだな。確かになんか重油に見えてきたね。このいただきます。あ、うまい。やわらかい。重油の味はしないよ。うん、うめ、うん、これがバルサミコソースですね。まあ、うまい。ちょっとどんな味すんのか食べさせて。柔らかいと美味しいしか言ってないんだから。これぐらいの赤身で大丈夫です、うん、じゃあいただきます。うまい、そして柔らかい。
柔らかいですよね。同じこと言ってる。うまくて柔らければもう最高ですよ。いいもうなんか洋食のレストランで食べる味がするね。いやそうよ。あのお皿にソースバーッ垂らして線描いて、はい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 、そこにつけて食べるやつあるじゃないですか。ああいうソースなんですよ。あれかのでわ重油みてえだなって食べるやつじゃないですか。真逆ですね。もうそことはもうかけ離れたソースですね。アルミホイルがなかったからビニールでやったんですけれども、ちょっとそれだとしっかり保温ができてなかったですね。あとあれでしょ、最初やっぱ肉を常温からスタートさせてるのが重要なんでしょ。重要です。スーパーで買ったままだとまだ中が冷えてるんですよね。だから一回まあ常温に戻した方が失敗しづらいです。なるほどね。私も試してみよう。